い、さっきちょっと開封動画を撮ってたんですよ。ワンピース超造形を魂、ワンピースフィルム Z のこれ、撮ってたんですよ。そしたら間違えて電源を消すボタンを押しちゃってね。それでからちょっと消えちゃったんで、紹介していきたいと思います。狙いはルフィと、ウソップでいきました。出たのが、ナミですね。一番狙ってなかったのが出ました。いいです。こういうの持ってないんでね。型です。これ置いといて、これだと動画にならないんで、はい。じゃあ、これ前から持ってたんですけど、ちょっと開けてなかったのだったんで、はい。じゃあちょっと開けていきたいと思います。はい。ちょっとテープはこっちに置きます。なるべく早くいて。今手切りましたね。カッターで。カッターで手切る。はい。すいませんが、こっちでも切ります。はい。これですね。これ。じゃあこれをちょっとこちらの方で開けさせていただきます。はい、ちょっと開けました。はい。これで早速見立てていきたいと思います。ここで当てたやつです。すいません、ちょっと見えないんでね。はい。ここにはめて。これは、これは、こうですかね。はい。では見せてなかったんですけど、できました。こんな感じです。はい。今回はこんな感じで終わりたいと思います。はい。こんな感じでした。今回はこれで終わります。さよなら。